大迫塁2年上村学園高校プリンス九州早くもプロ争奪戦。昨年スーパールーキーとして鳴り物入りで入学、いきなり背負ったエースナンバー14の期待通りのプレーを見せました。左足の止めて蹴るボールの置きどころ、視野の広さは絶品です。昨年はトップ下で、今年はボランチ起用が目立つ。徳永亮2年前橋育英高校プリンス関東2年生で伝統のエースナンバー、今年タイガー軍団の14番を背負う大黒柱。柏15出身らしく、足元の技術が極めて高い。密集地帯でも軽く相手をいなしながらパスを散らし、時にはドリブルで推進してチャンスを作る。根津元気2年前橋育英高校プリンス関東逸材2年生。コンビを組む徳永亮とともに能力はすでに高校トップレベル。献身的なランニングや高いボール出し能力、ミスの少ないパス出しで攻守を安定させる。田勢優作3年、柏アンダー18プレミアイースト、ハイスケールのボランチ、長身ながら柏らしい柔らかいボールさばきで展開力に優れる期待の存在。まだまだ伸びしろを感じさせる。常岡田尾3年、藤枝東高校プリンス東海、王国屈指の司令塔、セレス大阪アンダー15出身で、昨年は静岡選抜にも入ったレフティ。中盤ならどこでもこなし、正確無比なパスと状況判断力の高さで攻撃をコントロール。フィジカルが強く、力強いボール出し能力も光ります。昨年藤枝東から16年ぶりに直接プロとなった稲葉岳と西川幸之助に彼も続けるか。